会場の皆さん、こんにちは。船橋市で活動しております、リーダーの相神楽ジュニアと申します。下は5歳から中学生までの子どもたちとその保護者で、構成されております。本日は2011年に、オリジナル曲として演舞しましたネズミ花火という曲を全く新しくして演舞させていただきます。まだ出来上がったばっかりなのでちょっとバタバタしちゃうかもしれませんが、全力で演舞しますので温かいご声援よろしくお願いします。それでは参ります。ネズミ花火、構え。シュルシュルクルクル記憶くるぞ。Hey!
田前神楽ジュニアでした。ありがとうございました。ありがとうございました。